何かの有名な多分純を編曲した秋山木、多分、まず、多分純。俺多分純聞いたことないんだけどな、まず。多分純を。多分純って。多分純。多分純って何？どれだ？ああ、これか。わかんない。俺、これ聞いたことないわ、俺。知らん。ふとんちゃんが作曲したの、これ。多分純アレンジしてカバー。いや、わかんない。原曲ってどれ？これ？どれが原曲なの、これ。どれが正解なんだ、これ、もう。一番上？これが、多分風。秋山黄色ってアーティスト。秋山黄色？多分純、秋山黄色。わかんねえよ。秋山黄色、カフェイン。これ？結局これなの？わかんねえ。一番上のやつ？多分10。わかりました。一番上ってこれが一番上だよ。これ原曲じゃない。これがアレンジなの。だから原曲一番上って原曲どれ？これ？布団が原曲。ああ、だから一番それアレンジしてる。これでいいの？これか。どっちもいい別に。おめえらが聞いてる、あいつは多分純。布団ちゃんと普通お作曲もできるんめえだろ。らいべると楽しいか楽しくない、あれ純。多分これ純。即興なの？アーティストじゃん、じゃあもう。純は2016年うんこちゃんであっ11て、月5。公式の純はあれ多分純じゃない。これをアレンジしたのがこれってこと？おああ、確かにコード合ってるわ。プロですね。 あ、これ秋山黄色さんがカバーしたんだ、これが。秋山黄色って人がエモンってことでいいですか？すいません、僕はあまりこの辺詳しくなくて。 あ、そういうことなんですね。ありがとうございました。エモンって浮気が聞いた。 ダブル悪魔。エモンって浮気がちにもすごい人いるんだな。秋山黄色も、あ、横山緑をもじって、え、そういうこと？自分の大事なアーティストとしての名前を横山緑のオマージュにしてるの？そんなバカな。なんでそんな、もう二度と変えられない名前なのに。最悪じゃん。かっこいい。ただ、オケの作り方だ。もう普通にプロだもん。もしプロじゃなかったら、もうプロになった方がいいし。あ、
こういうリズム好きなんだよな、これ。タラタラタンタン、あのバンブの車輪の歌みたいな感じ。タタタタタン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 、タタタタタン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 、タタタタタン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 って感じ。そう、このバンプっぽい感じいいよね。絶対この人バンプ好きだろ。俺もバンプ好きだから語り合いたいわ。で秋山黄色、この横山緑からの秋山黄色カフェインが1599万再生、完全に本家超えちゃったじゃん、もう。うん、本家超えちゃったじゃん、やば。うん、